こんにちは、韓国ウィーカーチュニワデイです、はい、今日はムービングの乾燥しましたレビューをしたいと思います。はい、ムービング終わりました。だってかだいぶ経ってしまってるよ、見てから。うん、まあまあまあね、うんうん、チョインソンが良かったっていうのがかっこよかったな。かっこよかった。もうそれしか残ってない、ごめん。いやもうあんな鼻高くてさ背高くてさ、はい、うん、あんな高く飛ぶってやばない。そう、いや私だからな、チョインソン知ってたよね昔からな、うんうんうん、だけどあんまり好きじゃなかったよ昔。あーなんかこうちょっと鼻につく感じやったんよ。あんなかっこよくなる、こんな年いってから。じゃあ足長いしさ、もう渋々やったやん。渋かったな。そうや、あと範囲少女と会っとったやんか。会っとったんや、あのカップルな。ミホンさんとドゥシクさんよ、夫婦なってさ。いやもうあのもうそれが良かったっていう、もう尽きるねん私。はいはい、範囲少女もさ、なんか化粧気が全然なくて、私最初わからんかったん。あ、そうやったんや。範囲少女ってわからんくって、はいはいはい、確かにそうかも。メガネ取ったら、うんうん、結構綺麗な子なんやろな、誰調べて範囲少女やっていう感じで、うん、まあいい女優やわ、ハンヒョジモン。せーな、しばらくドラマもさ、少なかったりもしたけど、めっちゃ綺麗や。やっぱりな。やっぱり綺麗やわ。ね、だからやっぱりさ、みんなの好きなさ、超人ものやんか。超能力者の集まりっていうかさ、な、憧れの それこそ空飛ぶとかさ、めっちゃ強いとかさ、そんな感じやんか。うんうん、昔、うん、アメリカのテレビドラマでヒーローズってあったんよ。はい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 、あったね、うんうん、あれになんかちょっとまあ似てるなみたいな感じも一瞬したんやけど、うん、まあまあ全然さ内容的には違うんやけど、うん、お国柄を生かしたさ、お国柄っていうかあの北と南の必ず関係性とかもう悪者にするんやけど、結局絡ましてくんねん。そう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 、そんな感じだったんですけども、うん、だけどね役者がすごい良かったんやけど、良かったな、役者は揃ってた、揃いに揃ってた。ですごい話題作やったからめっちゃ期待してみたんやけど、ちょっとストーリーはな、最後ちょっと失速ちゃうかなって思わんかった。まあ、失速というよりも、まあ、とにかく豪華やからさ、うん、もう豪華ランチプレートみたいな感じ、もうとにかくいろんなおかず、豪華なおかず揃ってて、うわーってなって食べんねんけど、まあ、結局何やったっけみたいな。寄せ集めやろ、おばちゃんが作ったいろんなおばちゃんじゃない、一応高級そうか、なんかなシェフとかが作った感じの豪華プレートなんやけど、はいはい、なんかこうまとまりないっていう感じか。まとまりないっていうか、こうじゃあ私なもな、最後があんまりやったんよ。途中までなんかね面白かった、いろいろ途中までもらかって、そう子供がどう成長すんねんかな、成長して覚醒してそうどう何が起こるのって、うん、そこの期待があったのに、うん、最後さ、結局はヒスさんさ、うん、コイウンジョンさんさ、ベッピンさんな、うんうんうん、色気ムンムンのおっぱいパツパツのさ、はいはいはい、そうだな、そうよ、そりゃもうあのボンソクもってなるって言ってまうかなるんやけど、うんうん、あの子はだからそのお父さんの血引いて、うん、っていう能力な、うん、血をするんだけど、血をするんだけど、うんうん、最後さ、走っとっただけやん、ボンソクのとこ向かってな、うん、あの練習しとった体育館から学校の体育館まで走って行って行ったらもう全部終わってましたやんか、うん、でその戦う相手もさ、うん、なんか違うな、北野田メンバーがちょっと地味めんすぎるね。地味めんやし、地味めんやし歯がなさすぎたやろ。で急にポッと出てきたからさ、はいはいはい、こっちも思い入れないわけよ、はいはいはい、悪役に対して、はいはいはい、こんな悪いやつなんやとかさ、うん、これは倒さなあかんやろみたいな感じだったらあれやけど、ただにそういう能力のある人たちを潰しに来ただけけど、そうやね、ちょっと特殊能力のある人ですね、あの人たち置いといたらあかんから、うん、お前らちょっと行ってこいみたいな感じでピュンって飛ばされて、その辺ちょっと雑やったよな、その辺がなんかな、思い入れできへんくてさ、あの韓国側の敵は、うん、北朝鮮じゃないわけ、自分たちを操ろうとしてた国家情報院のな上司なわけやから、うん、あいつが一番悪いのに、はい、急に泣きたからピョンってわけわからんおっさんらごつごつとしたのを飛んできて、うん、そこで戦ってもそうですか、悪に対する思い入れが薄かったっていうのとか、うん、あんな局長なんかいつでも殺せたんちゃうみたいな、うん、ところもあるし、そうほんでなんかな、うん、私はもうチャテヒョンってもうええ役回り
まあ、ええとこ取りやね。ええとこ取りよ、あの人。あの人全然さ、はい、男前でも何でもないのにさ、出てきただけで和むやん。和むし、あ、なんか、そうそうそう。ほんでさ、ずっとバスの運転手しとって、めっちゃ強いか強くないんかもわからんけど、はい、最後結局あの人が。ええとこ持ってってな。雷マン。そうやん。いい役やったで、いろいろいい役やったで、あの人、うんうんうん、あの人のストーリーもあってな。うんうんうん、だけども、最後あんたが来てやっちゃうみたいな。あなたはだって国家情報員じゃなかった。なかったよね。なかったけど、うんうん、みたいな。うんうんうん、そうなんで、だからなんかこう、なんていうのかな、まとまりがね、もっと、うん、ミヒョンとドゥシクとジュゴンが、そこでばったり追うて、うん、あーみたいな感じになって、力を合わせてパーンってやるんかなと思ったら、うん、それも。せえねえ、私もそこも思って。うん、バラバラやったやん。全員バラバラやったよ。だから、なんかその、面白いくって、豪華なドラマやったけど、うん、感動とか、うん、なんかこう、あ、そうなんや、みたいな、うん、こう、学びとかは、うん、特になくみたいな成長とかな、そういうみんなのみたいなんかこう正義とかさ、うん、そういうのって なくて、そうだから私がなんかバラバラやネットですごいもめっちゃわーって持ち上げられてるやんか、このドラマのこと、うん、だから、そうそうそう、私そこまあ面白かったけど、うん、そこまでのなんか、え、私思そう思えない、私おかしいんかなって思ったら、意外とまあそう思ってる人多いんやなっていう。そう、あのね、途中まではおもろかったんや、うんうんうん、流れ的に、うん、だけどやっぱり最後の花のなさとか、はい、うーん、戦いのなんかな、 物語の締まりのなさで、うんうん、そのもうすごい話題作みたいな感じでこう前評判を聞いてた割には、うん、そんな終わり方なみたいな。よかった、私もうそう思ってる自分が、うん、なんかこれ私こうドラマを見る目がないのとか思っててんけど、ツイートでもやっぱりこうか、そこの部分にその親子の絆とかさ、守るとかってことに対してこうそんな感動しなかったっていうツイートをしてあった人がおって、でそれも読んで、あ、要そうやんなってちょっと納得してたん。そうなんや、うん、面白くなかったってわけじゃない。そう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 、ちょいとかっこいいし、そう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 、わーって、ジュオンとさ、ジュオンの恋物語もよかったや、コーヒーレディかなんか持ってくるな、そう、カクソニョンさんのな、そう、バンジーさんのさ、あんなもよかったんやけども、うん、なんか一つ豪華ランチプレートや、一品一品はいいんですけども、全部集まったらこう味なんかまとまりないなっていう感じやったわ、うん、ドラマとしてのな、まとまり感はな、うん、まあせやけど、あの子供や子役の男の子2人が良かったやん。そうや、ポンソもな、イ・ジョンハと、うんうん、それからキム・ドフンや、ガンフン、キム・ドフンかくん、イ・ガンフン役のキム・ドフンくんが結構私いいなと思って、可愛かった、なんか眼鏡かけてさ、ちょっとえ、ガリベンなのって思っといて、真面目なバキーって、そうよ、熱さ強かったんや、で子供の頃もさ、お父さん帰ってこずに、はいはい、帰ってきてまた変なやつらドカーン飛ばしてさ、そうや、誰がやったんやけど、お父さんから子供がやったんやけどな、そう、あの子よかった、ま、もちろんさ、ボンソク役の子も可愛いんで、体重 増量させてさ、うんうんうん、可愛かったな、誰とも可愛かった、そう、うん、ただ覚醒したんちょっと遅かったし、せやな、まあなんやろ、その悪者と戦った時も備えにっていう感じだったから、だからもうドゥシクがさ、やってくれたらよかったやん、全部、そうやね、なんで？でな、もうな、ジュボンさんのな、やられ方が痛すぎて、学校ボロボロやつやん。もうそこまで学校ボロボロにするっていう。せなあかんみたいなさ。そうなんよ。もう北の出てきたあの怖い悪い人たち、うん、超人たちも、うん、まあすごいんやろうけど、うん、別にみたいな戦いじゃなかったなっていう。そうやね。私ちょっと早送りしてもんだ、最後。色眼鏡やったっけ？誰やんたって。そうそう。あ、もう。イケメン出してよもっとみたいな。そうだね、仮にな、北のさ、うん、花ないにしてももうちょっとなんか整った人たちっていうか出してほしかったよね。もうよかったね、パクヒスンさんだけやん、私の好きな、はいはいはい、出てきよったんだよ、ね、パクヒスンさん出てきたいね、こっちで使ったかって感じでね、そうや、うん、そうなんですよ、だからまあちょっと最後がね、ゴタゴタっとした感じで、まあ To be continue っていう感じやったやん、まあ見ますよ絶対、続くんですかっていう、どう続かすん、続くやろ、だってあれ子供に続くんちゃうの、でももうボンソクだってもう黄色いなんかカッパがなんかビヨーン飛んでさ、そうやな、うん、スパイダーマンみたいにいろいろ人助けしょ、そうそうそう、だからもう国に利用はされないっていう方向でちゃんちゃんなの、ほんならさ、うん、最後の出てきたな、チャンヒスのさ、うん、あの治癒能力はさ、はい、
ただお父さんがロケついただけでしたっていうだけで終わったってことやろ。そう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 。だから、もう音速と幸せになって、また子供超人の能力持って、空は飛ぶわ、治るわ、もう死なへん。そうそうそう。人間ちゃうよ、もうな。そうなんですよね。そう、だからもう、ジューンさんの治り方もな、ちょっと無理やったなって感じ、後半は。そうやな。そこまで、みたいな。でもこの人ずっと生きてるやんって話やんな。うん。すごかったよな。どうしたらいいのよっていう感じやけどね。まあせやけどな、もう今年ナンバーワンのドラマっていうさ、うん、私のベスト5のナンバーワンにはならへんわ。私は、うん、チョインソンとハンヒョジのカップルだな、うんうん、あれが良かったかな。もうリンゴ農家のさ、彼が良かったわ。リンゴかじってさ、かっこよかった。それよりも、うん、北朝鮮乗り込んだ時にこう飛びながら、あれが超かっこよかったんよ。あれが、まあ、この話したら止まらない、ね、止まらない。チョインソンかっこいい出たら、まあ、それに尽きるな、このドラマ。尽きる。もうあれはチョインソンのドラマや、うんうんうん、チョインソンかっこよかった、ほんまに。それに尽きるわ。ハンヒョジュ可愛かったとな、まあ、可愛い。こう地味キャラがあんなにな、うん、こう花を持ってできるっていうかさ。そうなんですよ。静かな役でさ、うん、かっこよかったな。よかったわ。メガネかけとったけどね、うんうん、はい、はい、ということで、これからも韓国ドラマや映画のレビューをたくさんやっていきますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。 SNS も開設しておりますので、よろしければそちらのフォローもお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。それではアンニョン。